見てください、かぼちゃの魔女です。あ、わかりますよ、先輩が何考えてるか。僕だっていつもヒーローみたいな格好ばっかりするわけじゃありません。こうやってたまには女の子らしい格好も。やっぱり似合いませんか。いや大丈夫です、フォローしてくれなくても。僕ってお化粧もよくわからないし、いっつも傷だらけだし、急に女の子らしくしろって言われても困っちゃうんですよ。だからくじ変えてもらおうと思ったんですけどね、みんなに押し切られてこうなっちゃいました。へへ、ありがとうございます、褒めてくれるとやっぱり嬉しいですね。先輩ってこれから用事あったりしますか。もし何もないならちょっとでいいんで一緒に見て回りません。アサリちゃんたちも仮装してるんで合流しましょう。え、もちろんエレン教官もメアリー先輩もみんなしてます。っていうか去年もしてましたよね、見てないんですか。してる場合じゃない、制服に着替えないと。でもみんなも着替えますよね、その間もし被害が出たら。先輩、僕先に魔物のところに行きます。大丈夫です、こういう時の戦い方も教官に教えてもらってますから。ミストファイバーがない時は絶対に無理をしない、援軍が来たらすぐ交代、敵が思った以上に多かったら潔く撤退、そのタイミング基本さえ守ればこの服でもある程度は戦えます。だから先輩はすぐに着替えてみんなと合流してください。え、早っ、先輩着替えるの早いですね。僕ちょっと一人で立ちはだかってかっこよくとか考えてたんですけど。あー、いえ、来てくれてありがとうございます。でもまだ他が来てないから。はい、予定通りみんなが来るまで耐えます。先輩がいれば100人力です、よろしくお願いしますね。ウィンディーガール改めウィンディーマジシャン、僕が相手だ。ヴィランどもめ